こんにちは、柳です。今回はね、うちにいるアミメニシキヘビの中で一番大きい個体のね、撮影をしていきます。この映像をね、見てもらいながら大型種飼育についてね、いろいろと話していこうかなと思ってるんですけど、ツイッターとかね、 SNS でちょいちょい話題になってることだったり、あと疑問にね、思ってる人が多いんだろうなっていうことをね、ちょっとね、話したいと思います。まずね、一つ目なんですけど、大型個体って扱えるの？っていうことですね。これはね、結構疑問に思ってる方多いんじゃないのかなって思うんですけど、まずね、大型個体って言っても飼育してる人のね、考え方でどっからが大型個体っていうのは違うとは思うんですけど、うちで言うね、この映像のアミメニシキヘビはもう完全に僕の中で大型個体になるんですけど、到底ね、僕一人で扱えるものではありません。人一人の力でね、どうこうなるようなものではね、ないと思ってます。だからこそね、こういう設備が必要になってくるんですよね。この設備があれば扱わなくてもしっかりね、世話ができて管理ができるようになるのでね、飼い主の僕としてもね、本当に、効率のいいね、管理ができるようになったし、何よりもね、こういう大型個体で危険がね、つきものなので、安全にね、管理ができるようになりました。過去の動画でね、2番目に大きい網目と3番目に大きいね、網目は僕がね、担いだり触れ合ったりっていうね、動画をアップしてるんですけど、今後もね、この今回のね、映像の個体はね、そういった動画は一切ないと思います。もうね、比べ物にならないほど大きいんですよね。太さもね、もう全然違うので、なのでね、このうちで一番大きい網目は今後もね、撮影すると思うんですけど、ケージの中とかね、あと餌やりとかね、それぐらいになると思います。続いてね、2つ目なんですけども、大型種をね、多頭飼いしてるとスペースってどうなの？っていうことなんですよね。うちにいるヘビの中ではね、アミメニシキヘビとビルマニシキヘビがね、大型のヘビなんですけど、小さい個体でね、まあ4メーター前後ぐらいですね。それでもね、ケージサイズでいうと1800の900、600に入れてるんですけど、トグロ巻いてるとね、まだまだ余裕あるかなっていう感じはするんですけど、伸びるとね、決してね、広いとは思えないなっていうぐらいなのでね、今後のね、成長に合わせてね、さらにケージを大きくしなければいけない日が来るんだろうなと思いながら飼育してます。ケージサイズってね、飼い主さん人それぞれ考え方が違うので何とも言えないんですけど、僕がね、今まで経験してきた経験上の話で言うと、狭いケージで飼育しても何一ついいことはないと思ってます。逆にね、それなりのスペースがあるケージで飼育してあげれば、その分ね、運動量が確保できるっていうことになるので、夜はね、意外とヘビも動き回ったりしてるので、それなりにね、広さは必要だと思いますし、あと肥満にもね、やっぱりなりやすいので、そこはね、よく、餌でね、餌をね、調整して、肥満にさせないっていう考え方も一つあるんですけど、それよりもね、しっかり食べさせてそれなりに動けるスペースを使
作ってあげるっていうことがね、一番理想じゃないのかなと僕は思ってます。僕はね、一般の大型種飼育者さんで多頭飼育してる方のね、家とかね、見に行ったことがないので、逆にね、すごく興味があるので、もしね、YouTube も始めたので、うちのね、設備をね、撮影してもいいよ、見せてもいいよっていう方がいればね、連絡をいただければと思います。大型種をたくさん飼育してるとね、1ヶ月にね、どれぐらい餌を必要とするのかってね、気になる方も多いと思うので、餌についてね、話をしていきたいと思います。うちのね、大型のヘビたちには基本豚を与えてるんですけど、豚のサイズっていうのが1キロから 1.5 キロぐらいのものがね、多く入荷するんですけど、そのサイズだとね、1ヶ月に使う数でいうと、最低50頭ぐらいですかね。豚はね、逆にもっと大きい豚もあるので、その辺がね、うまくたくさん入ってきてくれれば、数は逆に与える数は減ることもあるし、むしろ全然来ない場合は増えることもあるので、一概にね、1ヶ月、決まった数でっていうことはね、ないんですけどね、その辺はもう入荷次第って感じです。だからね、大型種をやっぱりたくさん飼うっていうのは、餌のね、確保もすごく大変ですよね。僕も大変です。ラットをね、使われてる方もいると思うんですけど、そういう方なんかはもっと数が多くなってくるんじゃないのかなって思うんですけどね。こんな感じでね、大型種飼育についてね、少し話させてもらったんですけど、最後にね、僕が思う大型種の魅力についてね、少し話したいと思います。って言ってもね、うちには大型種って言ってもヘビしかいないので、大蛇の魅力ですね。それはね、なんといってもこの大きさだと思ってます。この映像のね、アミメニシキヘビこそがね、世界最大最長って言われてるね、ヘビなんですけど、そんなヘビをね、飼育できて、自分でね、育ててどこまで大きくできるのかなっていうところがね、一番の魅力です。国内のね、展示施設にいるアミメニシキヘビの中だったらね、うちのこの個体がね、トップクラスに大きいって言われてるんですけど、世界で見るとね、まだまださらにね、大きいアミメニシキヘビがね、たくさんいるんですよね。海外でね、飼育されてる個体の中でも7メーターを超える個体っていうのはね、結構それなりにいるので、僕からするとね、それだけでもね、すごく夢のある話でね、うちの個体も7メーター超えてくれるかなとかね、そういう期待も含めてね、大きさこそが魅力だと思ってます。こんな感じでね、今日は終わりにしたいと思います。初めてね、3ヶ月ぐらい経つんですけど、おかげさまでね、チャンネル登録者数が1200人ぐらいになったみたいです。ありがとうございます。またね、面白いと思ってもらえるような動画作りをね、していきたいと思ってるので、引き続きチャンネル登録よろしくお願いします。